3D の配信をね、お披露目を、バイト休みになったからね、ちゃんとリアルタイムでゆっくり見れたので、それは、ごめん、すごい汚いくしゃみしちゃった。ごめん。汚いくしゃみした。ごめん。ごめん。ごめん。ブションって言っちゃった。鼻がムズムズして。大丈夫。なんか鼻が、ハクションって言っちゃった。